こんにちは。こんにちは。はい。今日はですね、こちらじゃないですよ。はい。今日ご紹介するのはこちらのバッグですよね。バッグじゃないんですよ。バッグもついている。はい。何でしょうか。ポンチョです。イエス。そうですね。バッグ付きのポンチョです。ポンチョ。ポンチョって、ラグビーの観戦はマストなんですよ。はい。ね、あの天気も悪いからね。うん。じゃあ、こんな感じ。 あ、結構でっかい。大きいですね。はい。あ、これは来た。クオリティ高いっすよ。チャックついてる。これ大事なのよ、ポンチョって。染みてこない。そうなのよ。あの、ただのすっかぶりだとこの首のところがから濡れるのよ。はい。あ、ちょっと待って、かかんじゃった。あれと噛んじゃったね。まあしょうがないですよね、これ。あの、あ、でもすごいこれ。これね、すごいよ。本当に。俺ね、ポンチョ作りたくて昔いろいろ調べてたんですよ。はい。これいろんな意味でクオリティ高い。このとして手が、手は？お。あ。手あるパターンね。いいですね。なんと袖が、あ、いい、あるんですよ。いいですか。で、でなのよ。これで、普通のポンチとこれで終わりなのよ。はい、ここが開いてるのよ。これが、最後締められるっていう。あ、いいですね。これ来たな、うん。しかも結構長いから。いや、いいですよ、これ。非常によろしい。あの、テント、あ、出てんや。あの、ポンチョクオリティが高い。はい。これ、あ、うん、ポッケもついている。なるほど。いい。これね、あの、すごいよ。あの、これ作った人っていうか、考えた人っていうか、見つけてきた人がすごいと思う。このクオリティだったらかなりいいよ。あの、わかってますけど、皆さん、そうですよね、これ、家からこれ着てかないですからね。あ、わかります。あの、スタジアムに着いてよくあるのが、途中で降ってきちゃった時だよね。はいはい、で、分かると思うけど、皆さん、あの、カスさせないんじゃん。はいはい、後ろの人とか見えないんですよ。はい、ブンとかできないから、もう黙って濡れるかぐらいしかないんですよ、方法は。それか、もう自由席だったら、一番後ろ行ってカスさす。はいはい。立ち見席でカスさすことぐらいなんですね。で、あの、大きくできてるのはそういうことで、今着ているお洋服の上に着ることを想定されてるから、この最初の、出だしの穴ってここの、まあ、大きいよね。はい、ガバッていくから。で、よくあるのはここがこうやって縫われてないパターンで、はい、このままっていうのはあの布だけ、うん、で、こうここにポチッと止めるのがあって、ちょっと止められるけど、こういうのって結構ここから入ってきたり、はいはい、濡れたりするんですよ。なんでこれは結構完全に濡れないように縫われている部分が、うん、これは本当にこれ高いですよ、マジな話です。で、あとね、この業界、この業界までは行ってないんだけど、まあ結構これマジでオタクなんですけど、いろいろ調べたんで、あの、まず、これは確実に防水というか撥水効果がある、はい、あの、ナイロンというか、なんだけど、あの、いつかこれ絶対染みてきちゃうよね。はい。それは。だからそれは、ちょっとわからない。濡らさないとわかんないけど、クオリティの差がある。でもこれを長引かせるためにやるのが、あの、防水スプレーなんで。あ、はいはいはい。靴とかの、よく。ABC マッチとか、はい、絶対あ、はい、あれを塗るとかなりいい。おう、どうぞね。あともう一個言われたのが、あの、そういう加工されてるからプリントがあのしづらいんですよ。表面にそういう加工されてるからプリントも乗らないのよ、はいはい、だから乗ったとしてもこのレベル、はい、って俺も言われた。だからロゴがダイナバーズのダイボ君とか持ってるし、はいはい、もうそこは諦めてください。もうクオリティとしてできない。で、もちろんだけど、ポンチョって、あれで、そのプリントできないやったら刺繍とか、刺繍するわけにいかないじゃん。はい。縫ったとこから塗れちゃうからね。はい、なんで、もう完全にそういう作りになってます。で、プリントはあんまりできないけど、頑張ったら入ってます。あともう一個は、この素材ってカラーが、そう、工場、ここだけの話で絶対そう。カラーが決まっちゃってるんですよ。持ってる工場の。だから白、黒、ネイビーとかね、あるんだけど、緑になると、もう、
ダイナボアーズ緑とかはないのよ。わかりますよ。こういう緑がいいんだけどってあるわけがないわけなんです。なのでもうある緑になるとこういう黄緑とか、まあ、になったのはそれは多分もう緑だから許してねっていう話ではあると思う、うん、しょうがないですよ。緊急事態的な話だから。あとはね、あの通気性とかも問題になってるんだよね。雨の時って超蒸れる、はいはい、蒸れるよね。でただ蒸れるのが嫌か濡れるのが嫌かなんで、はい、だからただの布をかぶってる状態みたいなポンチョもあるんだけど、あれは確かに通気性はいいんだけど横の辺とか濡れたりしますよ、はい、ってことで座る時とかもあれはこれね、こういうのがこう切れてるんだよね、ちょっと、はい、こう切れてないとないわけだけど、ドーンってなっちゃってるともう動きにくいんですよ、うん、最終的には。切れてることってことで逃げられるっていう、まあクオリティが高さがある。あとはこのレベルだとあの使い捨てではないから、うん、もうしっかりメンテが必要かもしれない。あの帰るときにぐしゃぐしゃって脱いで、はい、あのそのためにこれがついてるからね、はいはいはい、あの脱いでバタバタバタってやって家に帰ったら広げ、あ傘と一緒ですよね、はい、広げてね拭いて、はい、あのまた防水スプレーやれば次回で綺麗に畳めば綺麗にこれにスポッと収まりますね。あの再利用をぜひしてほしいなというふうに思います、うん、てかいいこれ、うん、これ久しぶりに見たな、良さそう、はい、あまあ、もちろんですけどポンチョ界ってすごい幅広いんだよ。本当に100円とかで売ってるなんてただのビニールなんだ。あのさ USJ とかもさ、あの濡れるアトラクションの横に売ってる、ね、はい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 、100円とかもすればあれも100円ぐらいなんだもんねただのなんかビニールをこう、はい、ピシッと切るだけみたいな、あの世界からトップレベルはあれですよ、ミリタリーや軍隊あなたありますよねはい、なかった、そういうのなんかあります、すごいめっちゃいい、もう分厚くて、はい、明細のものすごいやつあんじゃん、はい、高機能のあれまで幅が広いんですよ。でもそんな軍隊のやつなんてあれで確かなんかこういうとこ結んでやると浮き輪になる、うん、はい、こうそういうレベルでそうでしょ、はい、そんなのばっかなんですよ、そっちのレベルはね。だからすごいのがあるんだけど、これは中間かな、中間ぐらいかなっていう気はします。でもその使い捨てじゃないっていうのではかなり上のことでは、うん、あのだからセブンイレブンとかに売ってんじゃん、はい、600円まで売ってます、ね、あれは結構2、3回いけるかってやったら3、4回目から怪しいと思うよっていう感じでございます。なのでまあちょポンチョは、ラグビー観戦にはあのなんていうのかなマストアイテム、はい、ですけれども、ちょっとねいろいろ探してもなかなかいいのないんですよ。で本当にあのリユースっていうかもう毎回使いたいって方は結構これいくと思うよ、値段も、はい、けどまあそれ持ってるのもいいかもしれないし、ただチームをねあの応援したいっていう方はですね、ぜひあの他のチームで出してるの見たことないんだろうな、あもううちが使ってるのっていう意味だよね、ないのかな、もうあったも絶対いいよね。でまあここがいい、うん、それいいですね、これはいいよ、濡れない、ああもう完璧、こういうことですよね、はいはい、これ結構大雨来てもいけるかもしれない、はい、いるよねこれ、います、しょうがないですよ、もう辛いんです、あのね皆さんも辛いけどやってる選手とかも結構辛いからね、うわマジかよ。で僕バックスだったんで、まあ、ハーフは結構大変なんですけど、結構大雨の時のフルバックすげー寒い、あ寒そう、寒いし県内でね、県内でのことを蹴ってくるわけでるかもうバシャバシャ見えねーラグビーあるわ、はい、ね、はい、全然話変わるんですけど、はい、というわけで今回ご紹介したポンチョなんですけど、かなりクオリティ高いのでよろしければ見てみてください。こちらの、バッグもついてますからね、はい、こちらも結構大人気シリーズですぐ売り切れちゃうので、よろしければ早めの方がいいかもしれません。はい、というわけで、こちらの方にですね終わったら、リンクできますので、よろしければみんなを押してみてください。下の方チャンネル登録の方も押してください。では